田中さんは台風13号のニュースを聞きながら、外で洗濯物を取り込むことを忘れていたことに気づきました。急いで外に出ると、強風の中、隣人の独身 OL、佐藤さんが田中さんの洗濯物を持っていました。あ、すみません。風で飛ばされてきたので、と佐藤さん、本当にありがとうと田中さんは礼を言いましたが、家に戻った時、彼の洗濯物の中には、佐藤さんのピンクの下着が入っていました。それを見て、田中さんは大笑い。台風も面白いものを運んできますねとつぶやき、これは黙っておこうと心に決めたのでした。